まだ汚れたタイルがありますので、ちゃんと気温にも試していこうと思いますので、ビーカーに 200ml 水を入れております。そこに気温にを入れていきます。今度は間違いなく気温にを入れます。ちょっとデザイン似てますもんね、はい、同じく3倍希釈でやっていきます。はい、ではつけていきます。この2つにつけていきますね。まずは下から、カルシウムスケールに全振りした気鬼です。気鬼についてはカルシウムスケールに全振りしておりますので、尿石にも非常に効果的ですね。あ、でもあまり反応がないような感じですね、今のところ。うん、反応がいまいちですね。うん、微妙な感じですね。全然変わらないような気がしますね。はい、でちなみにハカオニをつけていた方ですけれども、はい、ここまで白くなりました。まだちょっと横が残ってますけれども反応してますよね。で金オニの方、もうピカピカです。真っ白になりました。はい、もう少しこのまま放置をします。でここの黒みかげのところに金鬼をかけたことになりますもんね。金鬼の3倍希釈液、あまり変わりないですよね。結構分厚くついてるので、ある程度硬いものでこすりながらやらないと落ちていかないと思いますし、もうちょっと濃度を濃くしてもダイレクトに黒みかげにしばらくの間は当たりませんので、もうちょっと濃くしてやってみようかなと。ではまず同じように水をかけます。そうしましたらスポンジに液をのせまして、でつけながら水を引きます。みかげ石も新しいと表面がピカピカして光沢がありますけれども、長く使ってるとその光沢も取れてきますんで、そうなってくると酸焼けしても見た目変わりませんから、酸性洗剤を使えるという判断も場合によってはできますけれども、新しいと一発で焼けちゃいますからね。焼けるとポリッシャーなんかで磨いて復旧させるなんて方法もありますけれども、非常に手間ですから、ちょうどいい希釈割合、そしてちょうどいい放置時間を見つけて日々お掃除されるのがいいですよね。はい、ひとまず放置します。はい、続きまして浴槽の縁の同じく黒みかげですよね。そしてこれもシリカスケールですね。はい、ここで試していきます。同じようにまず水をかけて金鬼をかけていきます。はい、このぐらいかけて、この水たまりで希釈液を作っていくと。3倍よりも薄いかもしれませんね、今の感じだと。少し落ちます。はい、あれから10分ほど経過しました。ここでもう一度こすっていきます。なんか結構落ちたような感じがしますね。濡れているのでちょっとよくわからないところもありますけれども、で10分放置っていうのは結構長めですね。しかもみかげ石ですからね。はい、一度流してみましょうか。はい、では拭き上げます。あ、綺麗になりましたね。もうものすごく綺麗になりました。
これはシリカスケルじゃないですよね。なんかの擦れ跡ですね。ゴムっぽいような。こういったのは橙の滴。で、白っぽい、いかにも水垢という感じのシリカスケールは綺麗に落ちてますよね。そして、こっちのシリカスケールですけれども、このあたり、ちょっと厚くついているので、なかなか時間がかかりそうですね。で、最初の状態がもう記憶にないんですけれども、横に掃除前の画像を置いておきますので、見比べていただきたいんですけれども、このあたりは綺麗になったのかなと。どうでしょうか。もう少し磨いてみましょうか。未加減紙に今洗浄テストということでやってますけれども、本当はこれやっちゃダメなんですよね。なぜかというと、やっぱり傷むリスクが非常に高いからですね。それでもやってみたいっていう場合は、もう自己責任でやっていただくしかないんですけれども、焼けてしまった時の見た目、まあでも綺麗に落ちてるという状態と、シリカ水垢がぎっしりついていて汚れているという状態を、どっちを取るかですよね。天秤にかけて。ちょっと泡立ってよくわからないんですけども、やはりちょっとずつ薄くなっていくような気がしますね。このあたりの落ちているスペースがさらに広がったのかなといった感じがしますね。やっぱり擦る方も重要でして、もっと固めのスポンジで擦った方がより汚れ落ちは良くなりますね。では流していきます。引き上げます。はい、どうでしょうか。だいぶ綺麗になりましたね。でこの辺りも落ちてますよね。はい、こっちも。ただここの分厚いところ、ここはできればカナベラとかマイナスドライバーで優しくカリカリしながら同時に洗浄剤をつけていくというやり方をすると非常に落ちがいいと思います。反応はして、薄いところは落ちていきましたし、さっき見てもらったヘリのところはもう完璧に近い状態で落ちてますので、落ちることは落ちるんですよね。あとは掃除方法と時間ですね。はいはい。そしてタイルに戻りまして、ここは気温にをつけていたところですけれども、はい、こんな感じであまり汚れが落ちていませんね。若干薄くはなっていますけれども、この辺りは落ちてますね。なので時間をかけたり、あとはもうちょっと固めのものでこすったりするともっと落とせるかもしれませんが、この水垢に対しては木鬼を使うよりも赤鬼を使った方がよく落ちると。こうですからね。この端っこのところ残ってますけれども、ここもちゃんと磨きと一緒にやるともっと綺麗になりますし、完璧に落とせると思います。なぜならこの辺りは完璧に落ちてるからですよね。それよりも綺麗になったのが隣の金鬼です。はい、ご覧の通り綺麗になりました。はい、こうですからね。完璧に落ちてます。はい、間違ってつけてしまったことで金鬼のポテンシャルの高さをですね、今回新たに発見することができました。こういった褐色系の水垢に対しても非常に効果的だということが分かりましたので、今後はますますこの金鬼をお勧めしておこうかなというふうに思いました。はい、ということで今回は浴場施設をお借りして業務用のプロ向け洗浄剤鬼シリーズの洗浄テストをやってみましたが、一般の方には参考にならない内容でしたけれども、浴場の経営者さんや浴場で実際に清掃されている方とか、あとはプロの清掃業者さんですよね、ぜひ参考になるところがあれば嬉しいです。で今回使った赤鬼、黄鬼、金鬼、そして今回使えませんでしたけれども青鬼については概要欄の方に商品ページのリンクを貼っておきますので、よかったらチェックしてみてください。で簡単に違いをお話しして終わりにしようと思いますけれども、カルシウムスケールに対して最も効果的なのが一番左の金鬼ですね。ただ今回のこの褐色の水垢に対してはほとんど効果がありませんでした。うっすら汚れが落ちる程度。でも尿石のような分厚くついたカルシウム汚れに対しては間違いなくこの中で一番強い洗浄力を誇っております。そして一番右に赤鬼ですが、赤鬼は万能的にカルシウム系、そしてこの褐色の鉄系の水垢にもご覧の通り綺麗に落とすことができますし、シリカ水垢に対しても効果がありますので、迷ったら赤鬼という選択になるのかなというふうに思います。
そしてその隣青鬼ですけれども、青鬼は幅広く汚れを落とすことができますが、全体的に赤鬼よりは洗浄力が若干落ちてしまうと。ただシリカスケールに対しては青鬼の方が落ちがいいです。そしてその隣金鬼はそのシリカスケールに対してさらに洗浄力を高めているということで、今回褐色系のこの水垢に使いましたけれども本当によく落ちました。さらにはまだ残ってますけれども、シリカスケールに対しても十分効果があるということがお分かりになったと思いますし、ヘリのところのシリカスケールもきれいに落とすことができました。で、薄めて使いましたし、ある程度注意しながら使いましたので、黒み影の表面も見た感じでは酸焼けすることなく使うことができたのかなと。むしろ落ちたところはピカピカした光沢が復活したような感じになりました。はい、念のため最後にお伝えしておきますけれども、これら4つの洗浄剤はプロ向けでして、危険度も高いですし難易度も高いです。難易度というのは素材が焼けてしまうと、もちろん素材によってということになりますし、使えない素材でも自己責任で使うということができるのがプロ向けの洗浄剤なんですけれども、そこの判断ですよね。使える素材使えない素材の判断ももちろんなんですけれども、このぐらい放置するとか、このぐらいの濃度でやってみるとか、あとは試すにしても順番ありますよね。薄いところからやっていくとか、そのあたりは経験値とスキルが必要になってきますので、そういったところから一般の方には販売をしておりません。プロの方限定ということになりますので、ぜひご理解いただきたいなというふうに思います。ということで今回はこれで終わります。どうもありがとうございました。茂木和也の YouTube チャンネル、茂木流掃除講座。掃除が苦手だって綺麗にできる。いつまでも。